皆さんこんにちは。ゆっくりマリサだせ。皆さんこんにちは。ゆっくり霊夢よ。ゆっくりしていってね。さて今回は伊達家をほふるぜ。丸森伊達家もこれで見納めよ。兵糧攻めを得得した我らにもはや伊達家は邪魔でしかない。さようであるな。伊達よ、年貢の納め時ぞ。陣ぶれを出せ。戦を始めるぞ。てなわけで今回もザキカキがガンガンいっちゃうよ。さて、伊達領切り取り次第だが、最初は明星を攻略するぜ。私は平凡派だったな。明星じゃなくて明星、おっさんがいるぞ。これはしたり。ではこれより伊達家を討伐する。それでは参る。いざ、明星。進め。やや、敵も動き出したぞ。さて、伊達が動いた今、伊達の背後を南部部隊で進行するぜ。おお、真の目的はこちらであったか。伊達め、今頃慌てふためいておるわ。さようであるな。では参るぞ。御意にござる。遅れを取るな。こたびの戦の激を。ふ、来たか。武士の情け。相手になってやるわ。御意にござる。こたびの戦、兵力はほぼ互角。ならば、どちらの采配が上か知らしめてくれる。異彩承知。始めるぞ。我に続け。始めるぞ。敵の居所を知れたみたいだな。見えた。うむ、敵部隊が現れたか。さようであるな。まずは手始めに左の敵部隊を蹴散らしてくれる。御意にござる。我ら刃、望むは貴様か。若造ども、そのような戦法、無駄でおじゃる。このままじわじわ追い込んでくれる。敵の居所を知れたみたいだな。では手置き、食らわせてくれるわ。右の部隊がやられているでおじゃる。やりたい、前へ。ぬぬぬ、後で手を打つぜ。放て。とりあえず左の敵部隊を取り囲むぜ。よいにござる。敵の居所知れたみたいだな。ここは引くの。まずは回想だ。さようであるな。ねえ、やっちまったな。あとは全軍、総大将に向けるぜ。異彩承知。負けてやる気はさらさらねえぞ。奥の手じゃ、見せてやる。ち、うるさいハイドモメ。雑魚には構うな。やりたい、おい。今だ、放て。奥の手じゃ、見せてやる。うむ、なかなか攻めあぐねておじゃる。よし、突撃をお見舞いしてやるぜ。これにて、幕とさせていただこう。勝てるとでも思ったか。種胸め、逃げを押せるか。放て。逃げ足は早いな。やりたい、前へ。仕方ねえ、一旦引くか。ぐぬぬ、酒の目が回想。一瞬だったが種胸が回想になってたぜ。あ、本当だ。よし、全軍で袋叩きだぜ。覚悟せよ。よいにござる。我らが力、示すは今だ。そして追い打ちの急襲だ。我らの勝ち、揺るがぬぞ。足止めもやるのね。一旦、引くぞ。ぐぬぬ、安藤が回想。やりたい、
前へ。まだだ、まだ終わらんよ。ここは引くのだ。また酒のべかいそう。嬉しそうに言うな。まだ良いわ。望むは貴様か。敵の居所を知れたみたいだ。寄り添い、おい。ここは引くのだ。敵部隊回そう。一進一退だな。放て。掴んだ勝機、逃しはせぬ。まだ勝負は掴んのか。掴んだ勝機、逃しはせぬ。あれからだいぶ追い詰めた。次で勝負がつくぜ。さようであるか。浅はかなり。容赦はできぬ。おお、種胸が撤退したぞ。やれやれやっとか。放て。みんな、よくやってくれたな。みんな、よくやってくれたな。ほんとだよ。やや、今度は南部部隊の方か。こっちはすぐ勝負が決まりそうだぜ。また戦でおじゃるか。案ずるな、我に策あり。大丈夫かな。ここはお任せあれ。この戦、お任せを。この戦、お任せあれ。さて今回は全軍突撃で行くぜ。何それ。移動速度と攻撃力が上がるんだぜ。それってすごくね。でも回線から5ターン命令不可だ。さようであるか。始めよ。遅れを取るな。敵の居所、つかみましたぞ。姿を現した。早速敵を見つけたぜ。やっぱりなんか、動きが違うね。ふ、これが全軍突撃の威力よ。敵の居所、つかみましたぞ。やりたい、前へ。足軽隊、前へ。かかか、早速撤退ではい。さあ奇跡のカーニバル、開幕だ。まだ良いわ。望むは貴様か。戦法など無駄なあがきよ。今は引く。はい、回想。叩き潰せ。仕方ねえ。一旦引くか。はい、回想。はい、回想。やりたい、前へ。叩き潰せ。いやいや、待ったか。よし、これで5ターン終了だぜ。策があるようです。それにしても全軍突撃、恐ろしい作戦よ。あとは総大将を取り囲むだけだぜ。良いにござる。始めよ。今ぞ、放て。今は引く。総大将が回想したか。もはや時間の問題だぜ。いやいや、待ったか。あれ、勝っちゃったの。いつの間にかゲージが青一色だぜ。やりたい、お願いします。全然気づかなかった。何にせよ我らの勝利だ。勝てばよい、それが戦よ。勝てばよい、それが戦よ。無駄死にはできぬのでな。まずは明星を落としたぜ。そいじゃ、次。見たか、我が軍略を。ここの城も落としたぞ。どんどん落とすでおじゃる。手を打ちましょう。今は死ねぬ。今はな。はい、次。もう無理。はい、次。
包囲する。死ぬわけにはいかねえからな。伊達め、精魂尽き果てたと言える。さようであるな。お、どうやら浪人がいるみたいだぜ。やや、あれなるは地下水。それじゃ全員投用だ。地下水よ、頼りにしておるぞよ。片付けない、戻ろうぞ。さあ、残る城はあと一つだぜ。敵を囲め。だいぶはしょったか。使いの者が来たようです。伊達め、笑わせよるわ。断る。さて、続きをやろうか。御意にござる。この城、もらい受け。これで伊達領すべての城を落としたぜ。さようであるな。そして伊達家も滅亡だ。伊達家も他愛なし。ではお待ちかね、捕虜の処遇だ。やはり伊達は内政向きが多いな。でも、渡り宗隆の武勇は結構高いぞ。総守り種も戦に使えそうだぜ。さようであるな。あとは大体こんなもんかな。今回もホクホクでおじゃる。よし、じゃあ投用。皆の者、よろしく頼むでおじゃる。それでは勢力図を見てみよう。今回でやっと伊達家を滅ぼすことができたね。しかし我らの行く手を阻む者がおる。北条ね。そうだ、北条をどうにかしないと我らの波動はままならぬ。なんの、我らには秘策があるではないか。兵糧攻めか。しかしタイミングによっては軍神が攻めてくるぜ。ち、面倒なことよ。ここは北条をできるだけ切り取り、軍神に備えるしかないな。よいにござる。というわけで今回はここまでにしようと思うんだぜ。さて北条や軍神、ザキカキの運命やいかに？次回もこうご期待。それではご視聴。ありがとうございました。